マイナンバーカードの自分の顔が薄すぎたー、嫌だー、なぜなんだー。どうも、マイナンバーピアキングです。いや、ショック、マジでショック。マイナンバーっていつまで使うんだろうね。てかさ、免許証とか学生証とかあるじゃん、なんであんなに自分がぶつくるの、あれって。アプリを使うよ、ビアドアプリになるやつ。そしたらさ、身分証明書いいですかって言われた時に、はいってドヤ顔で言えるかもしんないじゃん。あと何年付き合わなくちゃいけないんだろうね、あのブスナンバーカードと。まあまあ、そんなことは置いちょって、今日もトロールコースと一発バリをやっていきますか。で、今日のトロールコース、トロールレベル1ということで、サムネがさ、クッパ七人衆と思ったら、一人だけ見てめちゃめちゃ小さいのよ、ブンブンが。あいつだけ仲間外れされてるね。多分綺麗に入らなかったんだよ、サムネの中に。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.84%。 ちょっと暗くなってしまったけど申し訳ない。で、今日は久しぶりに日本人の方のトロールコースだね。日本人の方って初見殺しがめちゃめちゃ多いイメージなんだけど、今日はどんな感じだろうね。開幕黒豚、もう開幕シリーズ良くないかな。僕さ、今まで開幕シリーズめちゃめちゃ言ってきてるんだけど、みんな飽きてないかなと思って、だから今日をもって開幕シリーズ引退したいと思います。なんだモグラ、そんな隙間僕が渡れないと思っているのか。見ててみんな僕の実力を。ここだ。ふむふむ、僕をどうしても行かせたくないみたいだね。ならば倒してやろうじゃないか、モグラよ。そしてここは右側に土管があるわけでもない。じゃあ上に行こうか。 USA、 やばい、今日めちゃめちゃテンポが速いね。じゃあここはちょびちゃんして上に行かないようにしようか。で、 USA を通って上に行く。あ、ここチリになってよかった。ここ隠しブロックがあって USA のまま進むっていうわけじゃなさそうだね。じゃあここはハテナを叩いてここで待っておく。そしたらオンオフが変わるんでしょ。もういいんじゃないか、制作者よ。この画面だけでも鬼畜コースっていうことは分かった。まあクリア率から見てもそうだったんだけど。じゃあ浮き輪の、なんで、なんかさっきと魚の場所ずれてなかった。ギリギリまで見に行っておこうか。そして魚が通り過ぎた後にオンオフブロックが変わらないね。あれ、あ、今変わってくれんのね。そして絶対また何か出てくる。だからこの隙間に追っておくのが正解だよ、きっと。はだ、最近さ、めちゃめちゃマリオメーカー1がやりたいんだよね。いろんな人の動画懐かしく見てたらさ、マリオメーカー2にはできないようなことがたくさんできてて、それを動画化したいなと思うんだけど。じゃあここはすぐ右でダッシュしていけないんかい。砲台の中にさ、パワーブロックがあったよな。だからこのパワーブロックを雪玉で破壊しろっていうことなんかな。それで先に進めるルートが開けるみたいな。あはは、なるほどね。今ブラパがやられたのが見えたね。いや、これめちゃめちゃうまい。だがそんなことで僕より1枚上手だとそう思っているのか、制作者よ。そんなことで僕はごめんなさい。ここさ、左にボム兵が出てきてるけど、あのボム兵何の意味があるんだろうね。なんか意味ありげなんだけどな、あそこのブロックを壊すって。じゃあここはちょびちゃんしてこのツタに登って土管に入っていく。この場面だけでめちゃめちゃしんどい。何もしないよ僕は。それが正解だ。何が来るんだろう、キノコかなんか。何もないな。矢印は信用していいのかい。下が見えないな。多分ここに床がある。いや、今のは気をすぎた。マジカットする。ここダッシュジャンプ2回でいけそうなんだよな。ちょっと見てて。あーらやった。よしよしよし、もう分かっちまえばこっちのもんなんだよ。もう立てつくんじゃねえぞ、制作者。じゃあここは右に行ってもブロックは壊れない。そしてこの上は派手な怪しい、何もないか。のそっと出てくんだ。あれ、右のブロックのところ行っても壊れなかったよな。ジャンプしたら壊れるみたいな感じなのかな。あー、これでいいのか。上のハテナブロックのところ行く必要なかったんだね。そしてここなんか砲台があるよ。いや、どっち行こう。いや、右行ってみようか。絶対上がってくるよと思ったら意外と上がってこないのね。そしてあのハテナブロックじゃねえや、このコイン、このコインは通ったら上からブラパが降ってくると思う。なので取らないで行こう。いや、取りてえけど取らないで行こうか。何も来るな。忠告だ、これは忠告だ。絶対に何も来るなよ。下から魚が降ってくるとか。なんでお前が来てんだ。え、あの鉄球絶対避けれんよね。じゃあここになんかあるかな。あ、下が見えない。
明日が見れないじゃねえんだよ。お前は目の前のことだけ見てればいいんだよ。明日なんて来ないさ、お前に。じゃあここでジャンプしてすぐ鉄球をかわしていく。そしてこの鉄球に沿って一緒に行けばいいんだね。あぶね、これはちゃんとこの間に入らなきゃいけないよ。オッケーオッケー。そしてこの鉄球もかわしていく。さあここの靴取れるのかい。あ、上のこちっこいの方すげえ生きていけど、あ、ダメか。中間ポイントが見えた。さあ、あの中間ポイント絶対取っていくよ。あの靴乗れない。オッケーオッケー。そしてもう一回乗る。いやだいや、なんでこうなったの。俺どうしようもねえよ。なんかね、上にドッスンがなんかいて、多分パワーブロックが発動したんかな。多分それで鉄球が壊れたみたいな。なるほど、そういう仕掛けもあんのね。いや、あるあるだよな。さっきは引っかからなかったのに次は引っかかってしまうみたいな。じゃあここは鉄球に全部先行かせておいて、この先進もうか。でこの先ドクロリートがあったよね。一旦避けておく。そしてすぐにこの靴を履く。オッケーオッケー。そしてほんと次中間ポイント取らせてくれるのか。頼む、取らせておくれ。それはダメだ。僕泣いちゃうよ。集中、次こそ絶対にあの中間ポイントを取ってみせる。ここは右に隠しブロックがあったよな。だから左からジャンプしていけばあの中間ポイント取れるんだよ。いやー、よった中間ポイントまでめちゃめちゃ長く感じたね。今回相当な罠があるもんね。じゃあここは右に行けばいいのか。本当になんだあいつら。なんだあのバネは急に降ってきやがって。一旦何もしないよ。あの、なんか出てきそうだな。のかいからちょっと信用してみるか。キノコとか出てこないかな。何も出てこない感じだ。じゃあ下に降りていこう。オフは、うん、そこにキノコが出てくるのね。じゃあ僕はどうやって、右は右、キノコ追いかけようか。大丈夫、まだ大丈夫だよ。下に行くのも正解っぽいけど、ここは一旦やめておこう。ここでキノコ様を取っていく。取ったらダメじゃねえか。ここはジャンプも何もしなければいいんだ。そしたらあのモノマネをしようかな。ペンパケペン。あー、なんもないか。え、なんか戻れるんだよ。なんか床があるんだよな。え、ちょ待って、リンク手に入れてなかった。え、ちょ戻れる。え、見つけたんちゃんじゃないの。いや、ちょっと噛んでしまったけど、これもしかしてヒント的なやつなんじゃない。絶対これ後で来るべきところだよ。いや、絶対そうだと思う。え、でもさ、このキノコの場所どうやって抜けんだろうな。一旦これ壊していってみる。絶対こっちが正解だと思うんだよな。どうする、ゴールだったら。何もかもすっ飛ばして、こっちが実はゴール。何もないのね。え、本当に何もないの。うわ、ショック。え、じゃあ何の意味があるんだろうね、このリンクは。まあまあ、一旦ここすくんでってみようか。あ、リンクでこの下に進めってことだったのか。で、この、いや、デカキノコも出てきてんな。どっちが正解なんだろう。上の扉も入れそうだから、ちょっと入ってみていい？これがなんかヒント書いてると思うんだよな。あ、リンクね、ごめん、それもう解いたわ。探索してたら意外といい言葉あるもんだな。で、ここでデカキノコになるかリンクになるか、どっちだと思う。あ、でも取れないな、ここ。あー、デカキノコ取れんわ。だからリンクになることで進めると思う。あ、どっちなんだろう。こっから一個ずつ壊してってさ、あのデカキノコの方まで行けそうなんだけど、行けるかな。ちょっと試してみていい。やるじゃん。いや、でもいけそうじゃない、これ。ジャンプしなかったらよかっただけでしょ。あ、間違えた。まあいいか、一旦リンクのまま行ってみよう。違ったら違った時考えればいいんだ。さあ、ここのブロックを壊して、次は上か下か2分の1だな。でもこれはね、絶対上じゃないと思う。もうその先行き止まりしかないもん。だから下で合ってると思う。さあ、この上は何もないか。あっ、危ねえ、あいつ何待機してんのよって思ったら、意外とこっちに来れないのね。あー、オープンブロックがあるから来れないのか。じゃあこのまま進んでいくけど、え、何もないの。え、なんか余裕なんだけど、めっちゃ進ませてくれるね。じゃあ50回の方信用してみる。左下でリークを取れていく。なるほど、それでこの先進めばいいのね。この上はなんだ。何もなくないね。じゃあ左下のデカキノコ何だったんだろうな。あのデカキノコ別に取っても意味ないのか。まあ取れないと思うんだけど、じゃあここはギリギリまで右に行けば出てくる。オッケーオッケー。で、このリンクを取って右のブロックを壊して、ガリガリを抜けていけってことだね。もうそろそろ中間ポイントがあっても良さそうなんだけどな。じゃあここは剣とか突き刺さないでいくよ。オッケー。さあ、中間ポイントあって。あるね。これは絶対取らして。
くれよ、頼むから。よしよしよし、何一つ引っかからないよ。僕は一旦このピンを見過ごしておこうか。そしてこの中間ポイントゲッティー、やったー一発で取れた時の気持ちよさ半端ないね。じゃあここは土管まで素直に進ませてくれるのかな。ありがとう制作者、この辺に来て優しいね。なわけねえだろ、完全に油断してたわ。もうこの辺まで来たら制作者さんもさ、作るのめんどくさくなったかなみたいな思ったんだけど、これはまたさっきと違うパターンか。魚が降ってくるのか。なんだ、僕はこうやってしてるよ、絶対に倒してやるよ魚、どっからでも出てきやがれ。来いよ何かさ、魚とか、いや何でもいいから、バブルとかでもさ、何か期待してたよ僕。ここはじゃあしゃがんでおけ。違うよ、ジャンプか、ジャンプしてブロックをかわせってことだね。そしてずバネー、もう全てお見通しだ。ここはバネが出てくるからすぐ右に行く。そしてこの50コインの方はもうそういうのやめないからこれマジシャレになってないからさただ今のでさ、めちゃめちゃいいこと知れたかもしんない。この方さ、右の方に隠しブロックを出す傾向が強いよね。だからこういう場所、2マスしかない場所は左の方ジャンプすれば大丈夫っていうことだと思います。さあこの場所まだまだゴールはなさそうだね。これうん、シンプルでいいよ。ダッシュダッシュ、常に右にダッシュ、砲台が出てくる前に。そしてここは無機物出てくるでしょ、一旦ひっついておこうか。でこのハテナは何だろう、魚かな。違ったね、カツモリ。え、今遅かった、めちゃめちゃ早くなかったなんだ、簡単にいけんじゃねえか。ここは左か右だけども、あの人は右に隠しブロックを出してたから左が正解だと思うよ。みんな見てて、こっちがゴールなんだろうきっと。なんで違うの、なあこれ、赤と青って書いてるのはどっちも結局こっち。やったいやびっくりした、絶対耐久かと思ったよね。最後にこんな優しいところを持ってくるなんて、なかなかやるじゃないのこのノリうぜえかもしんない。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、超危険な位置の位置ということで、来ましたねこのシリーズまた無限に何かを降らせてくる位置の位置シリーズね。まあ、僕のチャンネルを見ている方は知ってくれてると思うんですけど、この位置の位置を簡単に説明すると、無限に何かを降らせてくる理不尽すぎるボコスカ槍に来る系超鬼畜位置の位置ですねそれじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.61% で、今回の位置の位置は床がブロックだったじゃん、だから壊しにかかってくると思うんだよな。だから鉄球かドッスンかボブヘ、もうその3体と僕読んでるんだけど、ここアイテムあるかな。あ、アイテムあるっていうかボブヘなんだな。あ、鉄球じゃないだけまだいい。いや待ってよ、ボブヘが一番きついんじゃね？いや一番きつい説あるよね。ドッスンでさ、上から降ってくるしかしてこないけど、こいつら斜めに来るじゃん。いやマジきっち。いやこれ相当やばいね、床も壊されてるしさ。まあこのコースで何が一番きついかって言ったら、まあ、床が壊されるのはまだよくわかんないんだけど、やっぱオートスクロールってのがめちゃめちゃきついよね。で最初さ、ファイヤーぐらいくれてもよくない？最初から致命傷だってめちゃめちゃきつくないかな、まあ、あるのはこのベッドだけみたいなさ。まあスターもちょっとは優しいと思ってるんだけど、まあここ入れないか。まあショートカットはできないよなやっぱり。じゃあここで一旦右に行く。まあ意外と壊されないもんだな。あ、ここはアイテム、アイテムは原作通りに作ってくれてるんだね。いやーやっぱりこのアイテムあるだけでめちゃめちゃなんか安心感はあるんだけど、メットをなくしたことによってもう絶望感半端ない。スター、え、ここでスターめちゃめちゃ熱いよ。ここ原作通りじゃないよね、原作以外でも意外と置いてくれてるみたいだ。やめてー、僕はこの大量に何かを降らせてくる系の位置の位置かなりやったから攻略は分かってんだ。左の方に追っておけば大体ボブヘイは左に降らせてくる、そういうことだろ左に集まりすぎたらボブヘイもう足場なくなっちゃうな。とりあえずこのスター取っておこうか。オッケーオッケー。であんまりこのね足場を壊されないようにスターでこの蹴散らしておく。いやもうやべえな、本当にさ説明文に書いてあった通り地獄絵図だなこれ。まあ、あのファイヤーはいらない、もう今ファイヤー状態だからね、ちょっとかびそうになるこれごめんね、噛んでしまったらそのまま続けるわ。あ、これいやキッチン、頭いるって頼むって、もうボブヘイ降らせてこないで。え、なんか落ち着いてないなあ、やべ、チビ状態でクリアできる気がしねえ。あ、なんか落ち着いて、ボブちゃーん
このコースはゴール前に近づくにつれてボム兵の量が減ってきてる。だからボム兵がなんか限りがあんのかな。一応無限っぽいんだけど。もうやめて、頼むって。あー、ここにいたらまずいって。この土管の前めちゃめちゃ安全っぽくない？だってさ、当たる要素がないじゃん。右から降ってきた。いや無理無理、爆発で当たってしまう。もう頭最初から投げられてしまったらきついんだって。もう地味になってもきついって。も頼む。僕ね、これまで一の一で何かを降らせてくる系は結構やってるんだけど、このボム兵が一番厄介かもしんないね。この爆破もかわしつつ、しかもよ、しかもこの床まで気にしながらやっていかなきゃいけないからさ、マジでむずいんだよね。でゴール前になったらボム兵の量が減る。多分そうでしょ。頼む、これから減って。はっはっ、頼む、もう降ってこないで。いいところに降ってくるなよ、頼む。悔しい。なんでそんなピンポイントなの。いやー、ここでキノコ状態はもういける気がしねえ。もうやべやべ、もう自分の姿すら見えないもん。いや、まだ全然ある。いや、上のフラワーさえ取れれば。頼む、フラワー。いや、これまだ全然あるよ。ここでキノコ状態はちょっときついかもしんないの。いや、もうチビになってしまったな。頼む、もう降ってこないで。ここにいたら安全か。よっ、なんでというか、今更だけど言っておく、この無限に何かを振らせてくる1の1のシリーズの動画って基本的に僕毎回同じようなことしか言ってないからな。同じようなことしか喋れないからな。これこんなに大量、いやこれ全然いい。さあ、そろそろクリアしようか。この場所でメットを持ってて、さらにファイヤーフラワーまで持ってたら絶対クリアできると思うよ。めっちゃいいところまで来たね。で、右にある程度行ったらさ、このボム兵の出す量が減るから、ボム兵の出す量が減るっていうか、多分ジュゲムの量が減ってるんだろうね。わ、これ絶対来た。見て見て、だいぶ落ち着いてきたよ。オッケーオッケー、もうゴールじゃん。え、これノーミスなんじゃない？え、一回も当たってないんだけど。これはこれでめちゃめちゃ強いんだけど。ダメージを一回も受けないでゴールっていうゴール条件があってもクリアできたかもしんないで、ね、いやー、長かった。これめちゃめちゃ時間かかった。どうもありがとうございます。なんで最後に当たった。いや、ほんとでもめっちゃ嬉しい。これマジでやってみてほしいね。とってもなく難しいから。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてピヨキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。